ちょっとあの他のメンバーともお話ししてもらえればと思います。はい、彼あの匠って言うんですよ。匠。あ、僕と一緒のお名前ですね。どうもよろしくお願いします。こちらの匠くんはですね、はい、あの地図とかデータを扱うエンジニアで、はい、主にどういう作業されてるんですか？あのルージアの中で使われる道路ネットワークの整備だったりとか、うんうん、あとはあのルージアのユーザー様から取得できる GPS データを解析して、まあ、停車してる判定だったりとか作業時間の判定だったりとかを、うん、主にやってます。会社入ってどのくらい経つんですか？3年になります。3年ぐらい。楽しいですか会社？いやもう楽しいです。で彼が匠くんで、あっちに学ぶくんがいるんで。学ぶくんもいいっすよ。学ぶくんがいるんで、弊社も匠と学ぶが。匠と学ぶがいるんですか？今度学ぶくんはですね、あの、はい、セールスコンサルティングの部長をしてまして、はい、あ、部長でした。うわ、かっけーな。同じ名前なのにこの顔のさ弊社イケメン代表。イケメンだ。こちらの学部さんは何のお仕事されてるんですか？コンサルティングとかお客様への提案、はいはい、ビジネスサイドの全部を統括してる通常で、うんうん、あの慶応なので、あ、慶応で総慶だな。あ、総慶で、総慶さんだ。ね、学歴も一緒、ね、名前も一緒で顔面がこんな近いですね、こんなにも ね、うん、キャッチじゃないですよ。キャッチ勤めてどのくらい経つんですか？僕は2年ですね、うん、3年目になります。はいはい、どうですか、会社は楽しいですか？あ、会社はもう楽しくて、あの家よりいますね。あ、家よりいる。寝たりもしてます。朝会社に来るとハンモックに寝てたりしてそれ会社的にありなんですか？まあ、OK です。自由に使ってもらっても、はい、サラリーマンの竹じゃないですね。そうなんか服装自由じゃないですか、この会社。そうですね。唯一学ぶ君はスーツかと思ったら様子のおかしいスーツ。様子のおかしいスーツ。だって今日めっちゃ暑いじゃん、うん、匠くん、もうパーカー着てっからね。下半身も、ね、そう、自由すぎて、ね、ドクタグもつけてるし。ドクタグ、これ焼け死んでも分かるためにつけるねえ、なるほど。匠と学ぶ、うん、ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。すみません、お邪魔しました。どんどんぜひお願いします、はいはい、彼女はですね、あの四方さんっていうんですけども、はい、インサイドセールスといって、はいはい、あのお客様からお問い合わせが来た時とかに、はい、あのお電話対応してですね、はい、ニーズをヒアリングして、まあ、弊社のプロダクトが合うかどうかとかっていうのをやってもらってます、うん、お電話がお客さんが来るってことなんですか？こちらから電話します。あ、こっちから。あ、どうですかってことですか？問い合わせをいただいたので、どういうところでお困りですかみたいなのを電話します。うーん、どういう問い合わせが多かったりするんですか？まあ、結構会社に困ってるとか、うん、こうすごい人に頼ってるのでシステム化したりとか、うんうん、そういう問い合わせが多いです。うん、どうですか、会社楽しいですか？楽しいです。はい。でも楽しくないと言えない雰囲気ですね。普段の社長ってどんな方なんですか？普段、でもすごいフランクだから接しやすいですね。接しやすい、みんな同じこと言いますね。あ、ありがたいです。フランクで接しやすい、ね、リーダーがね、こんな感じだといいよね。うんうんうん、ダメなところどうなの？もう何でも OK ですよ。ちょっとしらけるときがたまにある。しらける？やばい。どういうこと、しらけるときあるって？どうしたらいいんだろうみたいな。うんうんうん、滑ってると思うんですよ。あ、ボケに行ってるときがあるんですね。社長から滑ってる、シーンってなる。自覚あるんですか？自覚あります。全体会議とかの会議中とかに。そうそう、なるほどなるほど。よくしようとしてるのに。みんな心の中で多分爆笑してると思うんですけどね。今しらきましたね。こういうことですね。こういうことですね。こういうことか、はいはい、大丈夫ですか？お願いします。加藤さんです。加藤さん、はい、お願いします。こんにちは。
彼女は財務経理 の, あの、まあ、決算だったりとか、はいはいはい、まあ、普段の経費精算だったりということをやりながら、はいはい、半分あの私とか他の役員のアシスタントってことで、あのいろんな方との調整をしていただいているメンバーです。一緒に働いて何年ぐらい経つんですか？半年ぐらいですね。あ、半年ぐらい、うんうんうん、え、どうですか普段の社長ってどんな方なんですか？面白いです本当に面白いですか？会社の経費の計算とかもされてるっていうことで、え、この領収書なんだみたいなのあるんですか？ありますない落とせるわけねえだろそこは厳しく、うん、どうですか働きやすいですかこちらの会社？そうですね、うんうん、すごく自由で、うん、はい、自由なのやっぱり、ね、うんうん、今日は今からどういう仕事される予定だったんですか？そうですね、ちょうど領収書を見ようと思ってちょうど領収書なんか華やかな名前なのになんか飲食代って書いてあるのとか気をつけてくださいどこの店だっけないちょっとそれであの副社長をご紹介させてください。副社長、はい、あ、やっとスーツの方が神ちゃんけど午後からちょっとお客さんとかにお伺いしてるので、あ、なるほど、続きでます。いや本来はあの私服で出社されてるってことなんですね。はい、もうもっとラフな格好、うんうんうん、今日お客さんと会う予定あるから。そうなんですよ。副社長ってことは、はい、一緒にこの会社立ち上げたメンバーっていう。そうです、初期の時に一緒にジョインしてます、はい、じゃあ同じ大学の同級生かなんかなんですか？僕の方が2年先輩なんです。あ、先輩で、うん、はい、お互いこう起業家を目指して出会ったですね、うん、へえ、はい、話持ちかけたのって社長からの？そうです、実は私は私で会社をやっていて、うん、サイトはサイトで新しい会社を立ち上げていて、はい、でお互いに2人でやってたんですけど、はい、ビジネスコンテストで2位で、うん、3位 で、はい、で隣の席に座ってで一緒にやろうぜっていう話になりました。面白い、面白い。ビジネスコンテストってのもあるんですか？あります、あります。どうなんですか社長って、昔からこんな感じなんですか？そうですね、やっぱこう、うん、人に好かれるのが得意というか、やっぱりこう新しい会社なのでなかなか知ってもらうのが難しい中で、まあ、コミュニケーションだったりこう彼のキャラクターというか、うんうん、こうすごくうまくいった秘訣かなと思ってます。その時には彼があの最初のプロトタイプのルージャを作った。あー、すごいな、はい、すごいな、生みの親かじゃん、はい、大学では何を専攻してたんですか？僕大学は都市計画系ですね。都市計画、うんうんうん、そこでエンジニアとかプログラミングの勉強とかもするんですか？そういうのって。あんまりしなかったです、ね。じゃあ独学っていうか、その専攻とは別で自分が興味あったからやったんだ。ね、はい、そうです。それで作れるの？始めるときってお金ってあんまかかんなかったんですか？じゃあ。そうですね。基本的にはもうネットで情報があるので。ほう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 。なんでもパソコンさえあれば。パソコンさえあれば。なるほどね。なんでしばらく2人でやったりしてました。本当じゃあもう相方さんというか、相方ですね。多分お互いに真逆なんですよ。はいはいはい、はい。まあ何かをやろうって議論した時もお互いに、ま、真逆から向かいますし。ああなるほど、うんうん。タイプも真逆で。うんうん。なんでお互いにできないところをなんか補い合ってみたいな。補い合ったりとか、うんうん、自分が正しいと思った意見のダメなところを言ってくれるってことですね。そうですね。うん、だからこう相乗効果でこう高め合ってるっていう。はい。なるほど。僕ら似てるようでちょっと違うんですよ。あのね、真逆なんですけど、俺が折れるんですよ。だから高め合わないんですよ。毎回こうなんですよ。匠ここ、俺ここで俺が下がるだけなんですよ。レベルがここなんですよ。全然こう、たくましてない。そうそうそう。こうなんないんですよ。すぐ折れてくる。すぐ折れるから俺。優しい。そうそう。なるほど。コンビだね。確かに相方ですよ。社長の生活するのか、あ、なるほど。